王姫様、ご機嫌うるわし。まあ、あの人に呼ばれて援軍に駆けつけてくれたのね。三河からの長旅は疲れたでしょう。いえ、お招きいただき光栄ですわ。うちの人なんて兄上と一緒に戦えるって浮かれてしまって。織田家のお役に立てるのがよほど嬉しいのか、私が話しかけても上の空、困ったものですわ。なんだかごめんなさいね。え、濃姫様、なぜお謝りに？だって焼き餅を焼いているのでしょ。あの人の妻として代わりに謝らせて。焼き餅だなんて、私はただその、あら、もう行かなくちゃ。それでは失礼いたします。あら、お市さん、浅井家に腰入れしたと聞いてたけど、なぜ織田のお城に？瀬名さん、今日は長政様が兄様に用があって、私も一緒についてきたのだけれど、二人だけで盛り上がって私のことなんてまるで相手をしてくれないの。ひどいよね。甘いわね。家康なんて信長様に会えるとなったら前日からそわそわしちゃって、まるで恋する乙女よ。それは妻としては嫌だね。本当、兄様のどこがそんなにいいんだろう。匂いかしら。信長様っていい匂いがするでしょ。それで男どもは引きつけられてしまうのかも。でも確かに兄様はよく香を焚いていたかも。兄様に勝つにはどうしたら。ちょっと冗談よ。半蔵、家康はどこに行ったのかしら。これは瀬名様、わしも若が見当たらず困っていたところで。まあ、家老にすら行き先を告げず出かけるなんて、当主としての自覚がまだ足りないようね。いや、信長様が出会う以前と比べれば随分と当主らしゅうなられたと存じまするが。そんな昔と比べたって仕方ないじゃないの。この乱世、いつ徳川家存続の危機が訪れるかわからないのよ。さようでございまするな。ここは一つ、若が戻られたら瀬名様からお小言。あたしに頼るんじゃないわよ。ま、お小言くらい言われなくたってするつもりだったけれど。さすがは瀬名様、若はまこと良き縁に恵まれたものでございます。